いうのがau スマートパスでございます。これはですね、たくさんのアプリ、クラウドクーポン、それからセキュリティなんかを、マルチデバイスでお楽しみいただき尽くせるサービスになります。これもですね、スマートフォンを買いました。ただ、ストアにはいろんなサービスがあって、どれをどう使っていいのかわからないというスマートフォンは持ったんだけれどもというですね。には月額ですね、390円はお支払いいただくんですけれども、もうこれだけでですね、私どもで厳選をした、アプリは取り放題になります。